ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。突然ですが、皆様は嘘をついたことがあるでしょうか？私は、ありません。嘘待つやめてください。さて、正直者の私と違い、一説によると人間は1年で大小700もの嘘をつくと言われています。これだけの数の嘘をつくのですから、もはや人間のコミュニケーションは嘘つき合戦の様相を呈しています。嘘を嘘であると見抜ける人でないと人間でいるのは難しいでしょう。いくらなんでも嘘つきすぎだろ、人間。人間はこれだけの数嘘をつくのですから、騙されることもしばしばあるはずです。か、勘違いしないでよね。別にあんたのことなんか好きじゃないんだからね。みたいな嘘は大歓迎ですが。毎日10分の服用で誰でも簡単に人生一発逆転できる極秘の裏技テクニック50万円、みたいな詐欺は許せません。そういえば、どことは言わないが、大企業の広告に混じって随分怪しげな服用の広告も流している、イメージカラー化の動画プラットフォームがあるらしいな。いやそれが何とは言わないが、私たち一蓮托生だよな、ずっともだよな。さて、こういった詐欺に騙された時、多くの人はこの世が、嘘のない優しい世界だったらいいのに、と思うでしょう。すると、ここで一つの疑問が出てきます。この嘘、という負の特性を、人類はいつ獲得したのでしょうか？確かに気になるな。人類は長い進化の過程で一体いつ、嘘をつくようになったのだろうな。今回は人類が初めて嘘をついた日、と題しまして、進化心理学から考えるなぜ人類は嘘つきなのか、を解説していきます。マリサが、いや解説するのは確かに。では解説していこう。お願いします。大昔、ちょうど人類の祖先が人とチンパンジーに分かれる前の話だ。私たち人類の祖先は熱帯雨林に住んでいた。その祖先の姿は今のチンパンジーに近いとされ、彼らにとって熱帯雨林はまさに最高の住処だった。動きは素早く木登りは天才的で、森には捕食者もほとんどいない、まさに天国だった。うん、今のチンパンジーを見ていても、それは容易に想像できるわね。この頃は嘘という高度な概念は存在しない。嘘をつけるだけの高度な脳もないし、大人数で生活しているわけでもないから、そもそも嘘をつく相手もほとんどいない。しかし今から遡ること600から700万年前、突然その住処を追われることになる。なぜ人類の祖先がこの安寧の地を手放したのかについては諸説あるが、定説は、大規模な地殻活動が気候変動を引き起こし、これまで住んでいた熱帯雨林を乾燥させ、サバンナに変えてしまったとされている。大昔の地球の不安定さを伺い知れるわね。人類の祖先は、安寧の地を追い出されちゃったわけね。森では天下を取っていたチンパンジー2の祖先も、平坦なサバンナでは生き延びるのに一苦労する。これまで食べていた果実は高原には少なく、どうしても狩りをして食料を確保しなくてはいけない。でもチンパンジーが狩りできるイメージは全くないわねー。チンパンジーの爪や牙は、ライオンとかに勝てるような強力な武器にはならないわよね。その通り。しかし我々の祖先は狩りをする方法を編み出した。方法はシンプルで、石を持ち、獲物に投げつけたんだ。しかし一人で投石するだけでは大してダメージが与えられない。だがある時、集団で石を投げつけると凄まじいダメージを与えられることに気がついた。ここから彼らは集団で狩りをするようになる。集団生活が始まったんだ。石を投げるってすごいシンプルだけど、原始の世界ではかなり効果ありそうよね。近接ファイターしかいない世界で、一種族だけ遠距離攻撃できるんだもの。やってることはただの集団いじめだけど。さて、集団生活をすることで人類の脳はかなり進化したとされている。これは他者と協力する、という社会的活動が極めて難しく、これまでより大きな脳を必要とするからだ。こうして長い年月、集団生活するようになり、認知能力が大幅に向上した。他の人とコミュニケーションすることで、人類はどんどん利口になっていったのね。やっぱりコミュニケーションこそ、人類最強の武器ね。それからしばらく狩猟時代が続く。時期は定かではないが、少なくとも現代から50万年以上前、祖先たちは集団生活で鍛えた脳を生かし、人類史最大のイノベーションを起こした。え、何？人類が、火を使い出したんだ。おお、言うまでもなく人類最大の発明ね。火という道具の効果を挙げればキリがないほどたくさんある。生物学者のリチャード・ランガンによると、火の一番の功績は意外にも料理だと言っている。火を通すことで消化が早くなり、より多くの脂肪を溜め込めることから、脳がさらに大きくなってもエネルギー不足にならない。またチンパンジーなどは効率的な消化のために1日合計5時間もの間咀嚼が必要なのに対し、人類祖先のホモサピエンスは料理によって咀嚼の時短を可能にし、その分話す時間が増え、言語も発達していった。バーベキューを学んだだけで、人類はこんなに進化するのね。また、夜間に火を焚くことで夜行性の動物に怯える必要がなくなった。さらに火の管理という社会的タスクも生まれ、人類のコミュニケーションもより高度になっていった。
同時に、火という複雑で高度な道具を扱うことによって脳も発達していき、高度な社会的認知能力を獲得していった。改めて、火ってかなりすごいわね。そりゃあ、火を神聖視する宗教も出てくるわ。ここら辺でようやく人類は嘘をつけるまで進化しただろう。誤解しないでほしいのはごまかしや擬態はもっと前から日常的に行われていた。しかし相手の考えを想像し行う、社会的な嘘はおそらくこの頃からだ。この頃になると野生動物の危険性が低下し、相対的に隣にいる人間の危険性が増してきた。集団内にどれだけ強い猛者がいたとしても、寝込みを襲われれば、一発アウトだ。だから自衛のために相手が何を考えているか予想し、コミュニケーションを取る必要が出てきたからだ。あら、もう終わり？今日は早いわね。じゃあそろそろエンディング行く？とはいえ、この時代、嘘つきはかなり少ないはずだ。この頃は集団で狩猟をする長村社会であり、獲物をみんなで分け合う、というルールが徹底していた。だから社会の輪を乱す常習的な嘘つきは嫌われ、悪質な場合は集団から追放され、子孫を残せず、現代まで嘘つき、の形質が遺伝することはないはずだ。言われてみると確かにそうね。現代人が嘘つき、だということは、嘘つきが子孫を残すのに有利な形質であるはずよね。この狩猟時代は、嘘つきはかなりデメリット特性よね。ではもう少し人類の進化を見ていこう。およそ1万2000年前に中東で始まり、その後世界各地で一大ブームになったものがある。農業だ。おお、これまた人類の大発明ね。そうだな、農業が人類の発展を後押ししたのは間違いない。しかし農業は同時に、人類にいくつかの負の側面ももたらした。え、農業って良いことずくめではないの？人類種で見るとそうだろうが、個人で見るとそうではない。農業の最も大きな負の側面は人類に格差を生んだことだ。え、そうなの？これまでの狩猟時代よりも、格差は小さくなっていると思うんだけど。もし私が狩猟時代に生まれたら、活躍できるイメージは全くないわ。洞窟の隅っこで、ジャイアン的な奴にいじめられている想像しかできないわ。しかしその日暮らしである狩猟時代には財産という概念がほとんどなかった。肉は数日で腐るから長期間保存はできず、そもそも溜め込めるだけの食料の余裕がなかった。それは確かに。しかし農耕により、食料確保の安定性が抜群に増し、人類は食料を保存しだした。するとその集団はより多くの人間を支えられるようになり、移民が増え、どんどん集団が大きくなっていく。私も、隣の村の土地が作物がぐんぐん育って食べ物が美味しいと言われたら、移住しちゃいそうだわ。集団が大きくなるにつれ人々の管理が難しくなり、狩猟時代のすべてのものはみんなのもの、という意識が薄れ、おのおのが食料や道具を個人所有するようになった。また、その年の収穫量にも差が出始め、徐々に財産による格差が生まれる。ここら辺で私有財産という概念が生まれるのね。さて、狩猟時代、住民は基本的に全員顔見知りだった。だからたとえ嘘をついたとしてもすぐ見抜かれたはずだ。え、なんで？お互いを小さい頃からよく知っているからだ。例えば霊夢が、自分は思わないんだけど周りにキリトに似てるってよく言われる。こないだドキュンに絡まれた時も気がついたら意識なくて周りに人が血だらけでバタバタ倒れてたしな。ちなみに彼女もアスナに似てる。と嘘をついたとする。まあこれは本当だけどね。ちな MIT 卒で年収100億。だが私は、霊夢がチーグーインキャだということを知っているから嘘が通じない。しかし、移民が増えるにつれ、赤の他人が増えてきた。もはや集団の規模が村でなく、都市のレベルになってくる。すると嘘、が通じるようになってくる。相手のバックグラウンドがわからないからだ。確かに今でも SNS に実績がよくわからないけどパッと見すごそうなインフルエンサーがいっぱいいるわよね。そしてそれに騙される人もちらほら。昔も全く同じだ。彼らのように自分を大きく見せる嘘が有効的に働き、信用を勝ち取り、地位と財産を大きくし、相対的にモテるようになった。すると結果的に他人より多くの資産を持ち、多くの子孫を養うことが可能になった。例えるなら、自分が金持ちだと嘘をつき、偽の金儲けのノウハウをオンラインサロンで信者に売りつけ、信者からの収入で本当に金持ちになってしまったみたいなものだ。恐ろしすぎる。つまり嘘が繁殖に有利に働く時代が来てしまった。こうやって嘘つきが子孫を残すのに有利になってしまい、現代に嘘つきという特性が遺伝している、というわけだ。ということで解説はここまでだ。まとめるとこんな感じね。これを見ると進化に善悪の概念がないことがよくわかるわね。ずる賢い人間が得をした、というなんとも残念な結果だわ。ただし、これは進化心理学上の一説に過ぎない。もちろん他の考え方もできる。例えば、人間の本質は悪だとする性悪説に基づけば、人間が嘘つきになったきっかけなんかはない。ただ単に、もともと人間は嘘つきだ。どこかの誰かは言いました。嘘も方便、だと。大嘘はいけないがな。少し古くて申し訳ありませんが、嘘から始まる恋と仕事の成功術、という映画があります。
この映画は、嘘という概念が存在せず、誰もが本音しか言わない世界が舞台です。アメリカのコメディ映画だな。この映画で、突然、主人公は世界で唯一嘘をつけるようになります。しかしこの世界には嘘という概念がないので皆主人公の言うことを全て信じるようになり、冴えない主人公はまさにチート級の活躍をします。嘘がないから疑うという概念もないんだ。相手が何でも言うことを信じるから、主人公はやりたい放題だ。そんなある日のこと、主人公は病床の母が危篤だと連絡を受け病院に向かいます。そして死を恐れる母に対し、死んだら天国に行ける、と優しい嘘をつき、母を諭す場面があります。その発言を聞き、母親は安心して死去するという作中屈指の感動的な場面だぜ。とまあこのように、嘘は人類が幸せに生きるのに必要な能力なのかもしれません。嘘のない、方が優しい世界なのではなく、嘘のある、方が優しい世界なのかもしれませんね。ちなみにこの主人公のセリフを石に聞かれ、この後物語は大変なことになっていく。まあ気になるその後はぜひ映画で見てくれだぜ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録者10万人ありがとう。